鳩山総理がファッションショーに出席しました。ワインレッドのジャケットを着た鳩山総理とカラフルなスカートの美雪夫人、おととい東京代々木で開かれたファッションショーでモデル張りのポーズを披露しますと、会場からは大いに歓声が湧いていたということです。ファッションのポイントは笑顔だったそうです。ご夫婦でとっても素敵でした。鳩山由紀夫総理大臣、美雪夫人が揃って登場。総理夫妻の突然の登場に会場は大盛り上がり。当初コペンハーゲン行きと日程が重なり参加を辞退していた夫妻ですが、この日の朝に帰国し急遽イベントに参加。美雪夫人はコペンハーゲンで着ていた五輪カラーのスカート、一方鳩山総理は黒のスーツからワインレッドの華やかな装いに。総理、今日のファッションのポイントはどちらですか？笑顔、笑顔。はい、ということなんですが、鳩山総理夫妻 IOC 総会から帰国してすぐのファッションショー出席ということだったんですよね。元気だね。お元気ですね。元気というか、はい、元気というか。